名鉄犬山線の踏切で電車と車が接触する事故車の運転手が死亡、電車の乗客らに怪我人なし。23日午後2時頃、江南市の踏切で名鉄犬山線高和行きの急行電車と軽自動車が接触する事故がありました。警察と消防によりますと、23日午後2時10分頃、電車と車の事故で煙が見えていると119番通報がありました。踏切内で電車と軽自動車が接触、電車に乗っていた乗客乗員約300人に怪我はありませんでしたが、軽自動車の運転手が死亡しました。軽自動車に乗っていたのは運転手のみとみられています。警察は事故の経緯を詳しく調べています。